溢れ出そう。
フィリピンパブの名がマニラマニラ、雇われママのマリアか、常連さんの私たちをけしかける、私は小沢さんと一緒にフィリピンを訪れることになったんですが、一応連れも誘っては見たんですけど、連れも分かったもんで、まあ勝手に遊んでくれば、でもこれお願いって、あのブランド物のいろいろ書いたリストを私に渡しました。小沢さんと私がマニラを訪れた時、フィリピンは折しも雨季、毎日毎日雨が降っていて、で小沢さんの態度もなんかおかしいんですよね。フィリピンに着いたとか、なんかセッター履いてて、なんか黒眼鏡で、でずぶ濡れになって、まあ、雨の中歩いていく小沢さんの後ろ姿の無地の T シャツの背中になんか般若の顔が浮かんできたんですよ。
すら回るだけのこと、偶然出会ってね、愛情になってね、愛嬌が育ち秋が来て冬が来て
を止めて2年後の冬に桜水さんが鍋を始めました。寄せ鍋は昨日魚たちが集いお互いをたたえ奮起する場所です。真夜中の連絡も走っていた君を追いかけて夢の中の森の中を何度も
図書館に入ることはなりませぬ。
に浮いていることになる。海の惨状、そこに潮吹く無限のビジョン。余談でした。現在のあなたの頭の海の状況は、トラやウマやイノシカチョウがワンサと目浴してるので、ノーは身動きが取れず浮かぶことができない。ゆえ目を見られない、つまりビジョンが持てない。さあ私と一緒に水の中へ、さあ私の手を取り仰向けに浮いてみましょう。水泳部の方針を説明します。きつい泳ぎは覚えなくていい、息継ぎなんかできなくてもいい、
苦しくなったら立てばいい。泳ぎたくなきゃ泳がなくてもいい。終わった後に飲みに来りゃいい。ビジョンを持てればそれでいい。では実践に参りましょう。劣等感劣等感抱いて固まっている君。まずはけんのびけんのびけんのび XJAPAN をまだ追っかけてる。苦労知らずのシャネルちゃんはクロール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 。シャイなオカマのマコはバーク。イアンというならビジョンロール。スケルトンジョン目立ちたがりのスケルトンジョンには秘伝の殿様バタフライでもっともっと目立ってもらいましょう。それに引き換えリストカットの後気にして潜水ばっかりやってるっちゃん。浮上せよ浮上せよ浮上浮上浮上する際は潜望鏡のように腕を掲げてみせよ。ビジョン水泳部次のニュースです。温暖化の影響で北極の氷はトロトロ溶け、流氷の数はどんどん減って、北極グマは泳ぐ距離が長くなってヒーヒー悲鳴を上げていて、今にもヒグマになりそうだって。部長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 。よしみんな覚悟はいいか。ですか。白クマにビジョンロールを教えてやろうぜ。ビジョン水泳部でギャマ出動。